瞬間接着剤。あー X キノコ耐えてる。あーキノコ。おややばい、哲也のお母さんが帰ってきたぞ。ー、嘘だろ。すっとんきょうの顔しているぜ。おお、マジこれ。何、すごすぎない？そんなに？お前らラッカー薄め液を吸いすぎて歯がボロボロになっちまえ。ちょっと歯がボロボロになってきた。今日は当時だからな。かぼちゃの煮物でも食べて栄養をしっかり取るがいいさ。うるせえな。